ひみこさんじゃないか。あの頃まだ小鹿のような少女だった君がね、こんな素敵な女性に成長するなんて。ひみこです。素敵な名前だ。綺麗な人だ。ひみこさんかもしれないね。すれば君の野球人生突破。ねえ、あなたたち、いつもグラウンドで熱心に白いボールを追いかけてたね。気になってた。あれからいろいろありましたわ。大それたことしやがって、謝れ、謝れ、皆さんに謝れ。